どうもお疲れ様です。はやばさです。今日もマインクラフトをやっていきたいと思います。そして今日から12月、体調はどうでしょうか。日に日に寒くなっていっていますが、12月です。で、12月の最初は今ここの倉庫めちゃくちゃなんですけども、なんかもうぐちゃぐちゃなんですけども、これを整理していくために、今手持ちにここホッパーとかあるんですけど、仕分け機を作っていこうかなと。あの地下室ですね、この地下施設の中に仕分け機を作っていこうかなと思っております。先にちょっとここを見せるんですけど、倒してみましょう。まあ仕分け機、簡単な仕分け機を作っていく。で、今、まあ、ここにドンとか言うんですけど、鉄が結構必要なんですよね。今こういうのがホッパーがまだ多分足りてないので、一応じゃあ今こうした見えて分かるように広場があるんですけども、でそこにちょっと行ってみたいと思います。下ですね、ここから下に降りて、でここですね、今こんな状態ですね。で、ちょっとこっちから攻めていこうかなと思っております。でチェストを置いていって、先にチェストを置いていこう。どっち向きの方がいいのかな。こっち向きの方がいいか、まあ、どっち向きでもいいんですけども、まあ、ちょっとかぼちゃとかはあれなんで、あとでちょっと多分ツールが、ね、こうやって置いていって、どこまで置けるかわからないですが、まあ置けるところまで今日はやっていきたいかなと思います。はい、一旦チェストを置いてもらって、まあ感じ的にはこの、桜のところの仕分け機と同じような感じだと思ってもらったらいいと思いますが、桜のやつは確か1段と2段がもう違うものでしたよね、確か。じゃあこっちは多分大量に入れるんで、もう縦1ですが、まあ簡単なもので今日は行きたいので、ね、簡単に作っていきたいので、まあそんな手の込んだやつは入れたくないですが、まあ一番注意することは、まあこれ2段目ですよね。これフルブロックだったら開かないので、そこだけ注意してもらったら多分いいと思います。ここかで、ここを一旦つなげにはいけないんですね。から物を入れてどういくのかがあれなんですが、今のここの場所ちょうど多分1、2でここでしょ。どこから送り込まれるかになるんですが、なんでこんなに猫が湧く。
先に繋げた方がいいのか。1,2,3,4 であれだから。ということは、ここがシェルカーが今ここにあるんで、シェルカーちょっと上に上がろう。上に上がってから場所を設置した方がいいですよね。シェルカーがあるところか。シェルカーがあるところを今通っているんで、ここですね。で、このまま行くと、シェルカーのところ、ここを直結させるか。ですね。なので、
ないといけないです。どうしようかな。この木の棒は、そこで固まるかな。それでまた寝るかな。立った。ストーン。やだやだ。打ってくれ。こっちに少し向けてくれたらいいんですか。一旦終点として、でここめがけてホッパーを仕掛けていく。これなんか下向きになってない。ちゃんとくっついてる、くっついてるな。これちょっと注意しといてもらいたいのがホッパーの向きですよね。今石の方にくっついてると思うんですが、あっちに行く感じなんで、下からやる場合下向きになってしまう時もあるんで、ちゃんと注意しながら、くっつけていきたいと。投げ取るやつがどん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 流れてくるので、ここはですね、ちょっとかぼちゃでやろう。向こう4段目が向こうに向いて、
で3段目がこっち、あの逆方向ですね、逆方向に向いていて、であとはチェストの方に向いているの、ほっぱの形はこんな感じ。あとはここですね。これはちょっと間違った置き方ですね。下向いてるんで。はい。ここ。こっち向き。下から置いていった方が一番安全かもしれない。最終的に最後の方はあの仕分けられなかったものを入れていく場所ね、こんな感じで、あ、ぴったしっていうか次の段がいるんですよ。今度は反対向きのやつがね、ここでレッドストーンランプ、レッドストーンランプをここに、はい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 、これ多分入らんけ大丈夫だと思うんですけどね。それがね、エンダーマンが入ってくるとめんどくさいんですよね。土持ってかれたら装置崩れるじゃないですか、うん、それが一番ちょっと怖いかなと思うんですけども、多分今のところは大丈夫かな、うん、で、でその次に、まあここにも本来レッドストーンランプを置くんですけども、今あれなんで、で次はこれですね、これをここに置いていきます。これを置いていって、
します。で、遠くに離れすぎるとやりづらいので、で、あとは足場を作っといて、でここにですね、もう一つの、このコンパレーターですね、コンパレーターを置いていきます。そしてコンパレーターを置いて、本来だったらホッパーがここにもいるんですけど、ある意味完成です。あとここのホッパーがあれば仕分け機ができるという。ですが、ホッパーが今、そのために今さっき軽く敵を倒して鉄を作っていたと。増やした方がいいのかな、逆に。農民増やしてもいいんだよね。そのうちやりたいことは、この12月はちょっとやりたいことはある感じ。で、ホッパーホッパー。あ、それ鉄道買ったな。鉄道ちょっと鉱石っていうか、鉄ブロック。
これですね、これを2個ほど置いといた方がいいんで、じゃないと仕分け機を、ああいう仕分け機を作ろうとした時に、そのブロックがないと仕分けられないっていう。制作途中なんですが、あれをまあやめて、あっこ作るのをやめて、ここに全部持ってくるかですよ。桜のところに、まあ、仕分け機を作ったところでってことですからね。
このコンパレーターを狙ってからやらなきゃいけないんで、これがちょうど今黒くなったですから、周りが青くなった時に置くって感じですね。でそしてここで大事なのが、さっき作ったこのマーゴボーですね。これをどうするかと言いますと、これを、ここに下の方に4つ並べます。そして仕分けたいもの、まあ丸石ですね。丸石と、まあ、石系とか結構来ると思うんで、今詰まったのが石系とだと思うんで、普通の石もとかよ、普通の石を持ってきて、出口のボタンが見つからなくて、で、石どこ置いたっけ、石あったよね、じゃないけど、まあ一つがこんな感じって感じ。で今ここ丸石入れたんで、あ丸石、最初石でいいんかな、石の方がいいかな、最初石にしてここ丸石にすることで、動くのかもちょっと見ていくみたいですよ。ちゃんと動けば問題ない。でもここの地下室いろんな機械があるっけ、重くなるっけ、もしかしたら、可能性はある。だからこうやってこうやって間に飛び置いておいて、でちょっとまあ一旦丸石だけでも入れておく。丸石と普通の石は OK です。今はね OK、 仕分け機ができたんで、それは入れても OK。この石とか石は結局どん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 入れていく。また放っておけば、だから早く出たらもう分けるのはもう自動で分けてくれるってことですよね。であと看板、額縁か、額縁で、何が入っているかって表示しとけば楽ちんということですね。
手術分けていくしかないんですよね。あとは逆にこういうポーションとか多分分けれないと思うんで、あのかさばらないやつあれはもう分けれないんで、あれはあれ専用の倉庫を、さっき今地上にあるじゃないですか、あの今倉庫ジャングルの中に、あっこは分けれないものを入れておけばいいんじゃないかなと。分けれなかったりまっすぐ使うものだったり、こういう矢とかは、ね、あの、多分そこの種類ごとに分けとけば、ですけども、ポーションとかも分けれないんで、もう一つのチェストがそのポーションにしといてもいいかなと思っておりますが。しちゃったね。なんかもうないか。もうないか。もうだよ。そうだね。であとはちょっと違うものが入れてちゃんと出てるか。あとこれちょっと。はい、回復 OK。 あと分けるものっていっぱい来るのって言ったら土か、土系統、土系統とかですよね。土系統はさあどうでしょうか。入ってますね。 OK OK です。そしてでは思うんですけども、狙っておくの大変じゃないですかね。狙っておくの大変なんで、必要もないのか。ここに4つ。あ、そっかそっかそっか、あれ引いてないっけ。そうです、そのまま入っていくよ。でもそっか、いや、いけるのか。いや、逆に置くのが、コンパレート置くのがちょっと、何この、コンパレート置くのがめんどくさいんじゃないか。いや、
隙間から置けるか、まあいいか。どっちがあれかわからないですが、どっちが便利なのかわからないですが、テレッドストーン、最初は石ゲートでいい気がする。したものは後にするか、いや種類ごとに分けていこう。石レンガと試練があった。今あった。試練があった。あれ、今なんか丸石みたいな。丸石は確か格好って言っても石の階段とかにしかならなかった。ハーフブロックとですよね。これとこれぐらいしかないですよね。なかったっ
ということは、石レンガとあれどっけ増やしとけばいいか。石レンガとこの滑らかなやつと、どこの模様付き、を仕掛けておけばいいってことですね。ですね。よし。うん。で、ついでに言うと、このゴーレム、僕が作ったやつなんで、多分、襲われないと思います。じゃなかったっけこの人たち。額縁って誰？あ、地図か。地図か。ちょっと待って。この人か。あった。額縁どっかいたよね。と思う。ねこれ。
着しちゃって大変ですもんね、チェストが。持って帰るも持って帰るも、どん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 チェストに出ていくんで。で、本来だったら、どうしようかな。まあ、一回チェストに一旦貼っときますわ。チェストにあんまり貼る。チェストに貼ったら、取り出すときめんどくさいんだ。今、ここまで OK ってことです。で、石ですよってことです。で次は丸石。次は滑らかさ。はい。次は石レンガ。でここが模様付きなんで、模様付きそんなに来んでしょう。まあ見た目あれなんですけど、うん。でここまでは OK。 よし。いや、そうそう。というわけで、今日はこの辺で終わりたいと思います。いかがだったでしょうか。一応石の普通の石の仕分けはできました。ここからどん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 、あの時間があったら、裏で作っていきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。それでは